ダイヤモンドをご利用いただき誠にありがとうございます。本線の注意事項救命胴衣非常時の避難用料は客室内に掲示しておりますのでご一覧くださいませ。走行中は危険ですのでなるべく席をお立ちにならないようお願い申し上げます。また2階デッキをご利用のお客様、世界
向こう側に木
階建ての普通の職員のアパートでございます。で、5番キーボードまでこちら向きに少しピンクのペンキングをさせる3階建ての立ち物建物の皆さんご覧いただけます。で、当時の鹿島から民間にあたります。で、1階には図書室18号と51号とを通り過ぎたところに窓のない建物が、向こうを向けて同じように3つ並んでおります。その当時の県営道という職員の方々の寮があったところでございます。で、そして右2つでございますが、当時の特徴的なのは地下に大きな、センプルというマーケットがあったところです。そしてもう1つ一番左のところは当時地下にはお風呂があったと言われております。中央トイレでございました。それによっての周期とそこに全て食べられて、その時のお手洗いの周期と言われております。ご両方という大きなアパートが所有になっております。で、そちらの方内側に上がりますが、この字型で、立っておりますが、その一番下ところには現在でも、ブランコ、そういうクローリングがあるところです。で、この5番側に一番左の方、皆さん白い建物、ペンキングをした建物がご覧いただけます。そしてその奥にあたります、少しだけ古墳が残っているところの4階建ての建物、こちらの方が鹿島病院になります。当時1階には手術室、そして調剤室がありまして、2階には医局、3階に当時の入院管理室、後に4階は増築をされました当時の、看護師さんの寮があったところです。そして左の方、東照側に、ビルが少しだけ覗いております。2階の社宅になったと言われます。地道にせよご覧いただいております。で、空海島、皆さん右側にご覧いただいております。すべてこちら、住居の部分ご覧いただいておりますが、この住居損傷を挟みました。約3分の1から、約半分のところに当時、昭和60年当時5300人の方々が揃われていました。残念ながら空海島エネルギー革命によりまして、石炭から石油から全てのエネルギーが石炭と、石炭から石油と移り変わりました。当時この出産病が段階現状いたしましたが、いち早く問題が現状をいたしまして、今年人がいなくなりまして41年になります。居住学校でございます。で、当時1階から4階までが小学校、で3階が中学校でございます。で、当時の子どもたちでございました。一番多い時で700人の子どもたちがこの島小中学校の通学をしたと言われておりますが、残念ながら最後に皆さん約100人の子どもたちが残りまして、毎日約3ヶ月でどのどのどのが、子どもたち含めまして、この島民も含めまして、この空海島を去られていきました。当時東京に入った当時、子どもたちは、全て、遊び場は屋上を利用したと言われております。そのために子どもたちのために勉強するときには大きな明かりだけ、そういう明かりをたくさん浴びさせてあげたいという大人たちの唯一の願いといたしまして、学校の窓枠、現在の作りよりも非常に大きく、設計をされているのが特徴的でございます。思いますが、当時皆さん65メートルの建て棒櫓、一番、根元には、ベルトが滑車によりましてエレベーターが、設置されておりました。それに、お仕事に行く担当の方々は、それに乗りまして海中に仕事に行ったという場所になります。で、そして皆さん、岩礁側の手前の方に三角の建物のところに現場が立っているところが見えます。そこが当時の発電所の跡になります。
もともと水は船で運んでたそうですが、最後は海の中にパイプを通したそうです。炭鉱の断面図ですよ。これはどこだ。